終わると思うじゃん、終わると思うじゃん。もうちょっと話そうぜ。終わると思うじゃん。コメント。あれね、60分以上さ、勝手に延長されなかったっけ、今まで。終わると思った？急にちょっとね、終わり、急に終わっちゃったから、ちょっとね、さすがに申し訳ないなと思って。続き、付き合いますよ。ありがとう。ありがとう。みんな、付き合ってよ。お話ししようよ。自分でもびっくり。まさか。何？2枠目、行くとは。終わらないじゃん。終わらないじゃん。寝る気さらさらないもの。眠くないんだよ。みんなは？眠くないの？明日は？大丈夫かね？無理せず、ちゃんと寝てね。しゃあねえな、ありがとう。ありがとう。朝ごはん食べよう。ね。朝ごはん食べないけどね。まだ早いか。何の話したっけ？一瞬で忘れたわ。なんだっけ？友達の話？友達の話だった？忘れたな。誕生日の話だった？なんだっけな。忘れちゃった。ごめん。なんか変なんじゃない。明日は休み？みんな。オールで外学行きます。嘘でしょ？大丈夫？体調崩さないでね。気をつけて。寝過ごして。電車寝過ごさないようにね。夜中に起きてしまったら、開き直って起きてる。わかる。開き直るタイプわかる。お部屋寒くないよ。足は冷えてるけど、毛布かぶってるから。5時起きなので、5時起き？あと30分。あと30分しかないよ。寝なくて平気なのかい。じゃあ明日はお休みです。何もないからこんなに夜更かししてる。夜更かししかしないけどね、基本的に。寝てー、みんな寝てー。5時半起き寝てー。仕事ね、仕事の人寝てー。いい、そんなろくな話しないから。大して何も話さないから寝て、みんな。そんな、重大な話とかしないし、たわいもない、なんか適当な話しかしないから。そんな話に付き合わせてるのも本当申し訳ない。ごめんね。ありがとう。みんな付き合ってくれてありがとう。これから仕事。大学。ああ、嘘だ。おいで。おいで。おいで。ねえ、来たの。かわいいね。おはよう。ママたがな、もういい。おやすみ。おやすみ。いい夢見てね。おやすみ。大した話しないグダグダ感がミキちゃんのライブ。そうなんです。なんかこれといって話の内容も決めないし、すごい適当なライブでごめんね。みんなとお話ししたくてさ。トイレに行きたいけど布団から出ない。いいの？そのまま寝ちゃったらお漏らししちゃうかもしれないよ。おトイレ行ってきなさい。寒いけど。なんか起きたのはこのためだったのか。そうみたいよ。みんな寝れないんだね。
ちの奥さんになんか似てます。嘘。雰囲気違うね。雰囲気だね。雰囲気。夜更かしマンだね。いやー、君のが可愛いよとか言ってみたい人生だ。どうしたん急に。どうした急に。急にどうした。まんちゃん起きてきた。でも隣でひっくり返って寝てる。夜勤中です。頑張って。夜勤中にインスタライブ見れるだね。この雑談感好き。ありがとう。そう言ってもらえると嬉しい。寂しがり屋かよ。そうなのかもしれない。朝寒くて布団から出れないねえ。もっとどんどん布団から出れなくなってくるよ。秋あった？今年。秋なかったよね。秋はなかった。もう冬だね。エル、かわいいな。ひっくり返ってる。起きたの。かけぐるいから好きになったのに素が可愛すぎてギャップに驚いてます。嘘。可愛いか？こんな性格だよ。気にくれてる。友達が作れないコミュ障。でで、どうしてかしら。はるちゃん写して。はるちゃんね。ゆうちゃんこっち来てくれない。おいで、ここ来て。やだね、これいいね。そこがいいよね。ゆうちゃんかわいいね。今から仕事行ってきます。頑張って。こんな朝早くからなのね。大変だ。気をつけて行ってらっしゃいませ。今41ですが、15から吐きが止まらない。え、大丈夫ですか。いい写真いません。わからないけど、お医者さんには言っているのかな。大丈夫かな。それはなんでだろう。理由が、原因が分かればね。何かたまたま夜勤してるから見れた。ラッキー。夜勤中に見れるもんなんだね。アイナさんとハルカさんと同時にストライブやんないんですか。タイミングがね、なかなか合わないと思うんだよね。多分しないかな。ワンちゃんを引きじゃなくて人で数えてしまいます。わかる。わかるよね。ハル、あなたは人の子よ。うちの子よ。喋ればいいのに。反対喋れるんでしょ、きっと。秋と恋なんて気のせいだよ。そうなの？恋は気のせいなのか、秋も気のせいなの？秋好きなんだけれども。朝起きようとしたらうちのニャンが乗っかってくるので可愛くて起きる。なんかさ、起きようと思った時にさ、ワンコとかニャンコさ、上に来ない？上に来るってか近くに来てさ、もうちょっと一緒に寝ようよみたいなのしてくるじゃん。もうずるいよね。寝ちゃうってなっちゃう。一緒に寝ちゃうみたいな。あと5分と思ったら15分ぐらい寝たりとかするけど、よくない。ん？周りの人からの目線とか気になるだね。じゃあ気になる。気になっちゃう。気になる。気になっちゃう。気になっちゃう。柳美希さんのペットになりたい。まあ幸せにはする。確実に。ね。眠そうだな。さっぱりしてそう。かっこいい女性のイメージあります。本当ありがとう。そうかな。さっぱり、もっとなんか気にせずドライに生きてみたいけど。
深夜ラジオ聞いてる気分。いや、深夜ラジオもっとちゃんとしてるんじゃない？こんなグダグダじゃないでしょう。マイヘアの MV の可愛さやばかった、ありがとう。懐かしいね。おすすめの香水、うち香水ねつけないんだよね。なんかもらったりとか買ったことはないかも。もらったりするけどね、なんかつけ忘れてそのままつけないみたいなのが多い。つけないのよ。できた。うん、ぶわっ、やめて。あ、おやつの、おやつの匂いする。くさはい、ちょ、口くさ、くさ、あなたの口くさ。あ、やべ、覚醒しちゃった。おやすみはいはい。うん、後頭部しか映らないから、もうそうなったらごめんね、みんな。後頭部、後頭部見れたね、はるちゃんの。金夜中一息つこうとスマホ撮ったらインスタライブしててみた。ありがとう。朝までが、まあ、頑張って。大変だろうね。頑張ってください。気象組が増えてきた。みんな起きてきた。早ない？朝早ない？みんな朝早ない？スマホの充電が 6%。 充電して、充電してちょうどメガさんに対してインスタライブやってくれてありがとうございます。あ、こちらこそありがとうございます。わざわざ見に来ていただいて、本当にこんなたわいもない、なんか適当な雑談朝は弱いです、本当に弱いです。結婚願望は一応あるけど、なんかもうそれが現実にできるかどうかはね、ちょっといまいちわからない。結婚向いてない気がするような気もする向き不向き、あ、結婚に向いてる向いてないとかないのかな。タイミングじゃない？その時が来たらきっとするんだと思う。見た目かっこいい系だけど好きな人にはデレデレしてそうそうかな、どうなんだろう永遠のお便りコーナー。そうだね台本がない配信だから。え、台本みんな用意してるのかな。え、そんな感じ、みんな。もしかして、そう、みんなちゃんとなんかお話しすることとか決めてやってるの？こういうインスタライブってみんなしないの？わからない。こういうもんだと思ってたよ。うちのワンコはすごく病で可愛さすぎる。育て方悪かった。いやー、そんなことないよ、絶対。なんちゃんにもね、個性がありますから。その子、その子、その子特有の。うちの子も、割と、臆病でビビリだけど。たまに距離感バグってるけど、犬、あの、他のお犬様たちとの。で、なんか、嫌われちゃうタイプだけど。それがその子の個性だからね。ね、はるちゃんの個性だね。ね。距離感バグり犬。かわいかった？はるちゃん。後頭部かわいかった？後頭部綺麗でしょ、この子。この子後頭部綺麗なのよ。最高の休みの日の使い方って何ですか？理想の休み時間？理想は、本当に理想。やったことはないけど、朝9時に起きて、朝ごはん、モーニング食べて、で、部屋の掃除して、洗濯も回して、で、お昼ご飯は、はるちゃんとちょっと近くのランチに行って、で、その帰りに、ドッグランとか寄って、はるちゃんめちゃくちゃ疲れさせて、で、3時ぐらいに帰ってきて、そっからゲームが理想です。
できたことはない。結婚は人生の墓場。そうなの？スキーとスノボだったらどっちできますか？スノボしかやったことない。スキーはやったことないな。おはようございます。おはようございます。案件がある日したライブはひたすらコメントを読まずずっと喋ってるのはあったりします。へー、案件ないから大丈夫だよ。みんなとおしゃべりの方が楽しいしね。うちの猫ちゃんは仕事行こうと立ち上がろうとすると膝の上に乗ってきた。あーかわいいね。にゃんこのさ、そういう普段来ないのになんかどっか行っちゃうかもと思う時に来るのすっごいかわいいよね。ずるいわ、あざといよね。うちの子は運動神経激悪で可愛すぎ。ああ、もうそれはめっちゃ可愛い。距離感バグりゲーム。距離感バグってる人間でもめでてくる、愛してめでてくれる彼女が欲しい。いるでしょ。みーちゃんの後頭部は見せないよ。みーさん、フランス苦手に似合いそう。本当？なぜフランス？いつも何時頃起きますか？めっちゃ寝るときは2時とか、昼の。早いときは、早いときっても12時とかかな。すごいロングスリーパーなの。12時間とか余裕で寝れちゃう。何こんなこっち見て。親がバカ、親バカ、親バカかな、まあ、うちの子が一番だと思ってますが。おはようございます。皆さんおはようございます。エネギーミキさんはよく距離感バグりますか？近すぎてバグってることはないと思う、絶対に。むしろ遠、始まり遠って時は全然ある。そういう意味ではバグってんのかな。うちのハリちゃんはね、近すぎるからね。みんな友達だもんね。エスブーって言って遊び方間違えちゃうね。どうしてだろうね。大学の冬休み3週間ぐらいタイヤ見なかったことあった。ああ全然あるよ。3週間はないから。さっきの一日の使い方の話聞いたらフランスにいるさ。そうだ、時間にすごいルーズなタイプだから海外とかの方が行きやすいのかもしれない。日本だってやっぱすごい時間に厳しいじゃないの。1分1秒でもみたいな。たまにそれが苦しくなるとき。最近駐車場にいる猫、これ猫に懐かれてます。飼うかも。おー、飼ってあげてよ。黒猫なんて超可愛いから、めっちゃ可愛い。ぜひ家族に。新しい家族が増えたね。決まったね、これで。チュールいっぱいあげて。寝ないの、寝れないの。寝たいんだけどね。全然寝れない。全然眠くない。距離感は人それぞれ。全部正解。そうだね。それの価値観が合う人が仲良くなれるね。どうした？普段聴いてるアーティストさんとか教えてほしい。なんかこの人みたいなのがないんだよね。いろんな歌聴くの、すっごいいろんな歌聴く。昔の歌も聴いたりもするし、最近はでもあれかな、椎名林檎さんとか聴いてるかも。疲れて家に帰った時に犬とか猫がお迎えしてくれるとムツゴロウさんみたいに何みたいに何気になる。なるってこと？ムツゴロウさんみたいになるってことだよね。わかるよ。にゃにゃにゃ
みたいになっちゃう。もうロングスリーパー若いし、あ、そうなんだ。え、でもなんか寝すぎすぎて一回マネージャーに病気なんじゃないかって思われたことがあった本当にいつまでも寝れるの、顔パンパンなんだけど起きたら。終電嫌いなんですよ。わかる、わかる、すごいわかる。なんでこんなに時間に縛られて生きてるんだろうって思うよね。時間っていう概念がなかったらいいのにって思うもん。なんかあとよくさ言うじゃん、もうこんな時間だからとか言うじゃん。だから何ってすごい思っちゃうんだよね時間が何みたいなこの時間だからって何もしちゃいけないのとか、別に良くない、自分の人生だぜお酒飲みませんよ。あー、ムツゴロウさんみたいによしよししちゃいますね。 OK、 分かった分かるよカラオケではね、エヴァは歌うよ絶対。アーティスト誰々じゃなくて誰々の何々っていうの、そうそうそう、ほんとそうなの。この人の曲すべ、この人の曲すべて知ってるっていうのないかも。うん、なんかこの曲が好きみたいな。遊んでる時とか寝れない時とか24時間って短いね。短いよね。うちの6歳の娘は昼まで寝るのが幸せと言いますが、将来ミキちゃんみたいになりますか。あ、なるかもしれません素質あり。昼まで寝たら最高よ。どうして朝起こすのって思うもん。まだ10時じゃんみたいな思っちゃう冬になると聴きたくなる曲は、ウィンターアゲインとか。グレイの冬、あと、あとなんだろうな、冬、あれだ、桑田さんの白い恋人たちをよく聞くこと、聞くようになる。やばい、また1時間とかしちゃいそうだね。じゃあ5時に終わろう。めっちゃ水飲んでるんじゃないんだよね。めっちゃうちの手舐めてんの今ねえはるちゃん、びちょびちょだよ、うちの手のひら。はい、楽しいね。よしよしよし、起きたの、寝ないのもう。かわいい。結構昔の曲そうだね、なんか昔の曲が好きかな。最近の曲案外ついていけない、最近追ってないからだけど。5時、早い、早ないやろ、早かなかろうが。次の日仕事だから早く帰ろうとするのすごく嫌なんだけど、次の日自分のことを考えてひよってる自分も嫌い。あー、わかる。でも次の日辛いの自分だから、そういう時は潔く、明日の自分のために今を生きようってなるね終わるといって終わるよ、5時には終わる、5時には終わろう、みんな寝よ。あれ、じゃあベッドメイキングを始めましたどこ出身ですか。私は生まれが大阪で育ちが愛知です東京リベンジャーズ見てないの、見てないの。
次の固定コメント今度こそ終わると思うじゃん終わるよ、絶対5時には終わろう、終わろう。斉藤和義さんの君の顔が好きだが好き、顔だけ、君の顔だけって聞きたくなる。始まらないよ、5時に終わって寝るんだよ。寝ないかもしれないけど一応5時に終わる予定ですので、その気持ちでいてください。その気持ちでいて、みんなも寝よう、ラーメン食べて寝よう。終わったら COD やろうかなじゃあ終わったらエピやろうかなみっちゃんの顔好き、ありがとう。ブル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 、やめてやめて、うん、昔ウィキペディアで見たかも、ほんと。あ、そう、標準語切れそう。あのね、もう小学校2年生ぐらい、3年生手前ぐらいまでしかいなかったから、全然関西の言葉は出ない。大阪の富田林です。あれ、生まれ出生は堺市、それ以降は富田林にご存命でしたお腹が減り始めました、わかる。スーパーにあるスガキいいな、ずるいな。そうっす、なんか店舗じゃなくていいから、カップ麺だけ展開してくんないかな、スガキ屋の。絶対愛知県民が喜ぶと思うんだけど、そうは思わないかね、東京在住の方。エピやろうかな、起きたらエピやろうかな。今ランクリセット入ったからシルバーなのね。ゴールド持ってこうかな、どうしよっかなこの時間人いるのかな。ロングスリーパーしてるときに夢は見ます？見るよ、1個じゃない、2、3個見るときある。朝く行きますか、マジっすか。お仕事に行ってきます、行ってらっしゃいませ、気をつけて行ってきてね、行ってらっしゃい。すいませんが先に寝ます、おやすみ、ゆっくり寝てね、いい夢見てね、おやすみ、ありがとう。やりましょう、ラーメン食べながらん？スガキ屋は東京に進出したけど退却して、退去？ん？退却？分からんけど、そうなの？あ、そうなのか。じゃあ愛知で食べるしかないね。今日はミキちゃんのせいでリポディ飲んで仕事、ごめんね、ミキちゃんのせいで。寝て、でもスガキ屋食べたくなってきた、一瞬ゲーマーの顔になってました。嘘、私がなんて言った、ゲーマーの顔って何その夢全然つながりなく、何も、うん、めちゃくちゃだよ、全然意味わかんない、なんでこの夢みたいな。あ、ほとんど覚えてないけど、深夜早朝ライブありがとう。いや、こちらこそありがとうございます、付き合ってもらって。ほんとうちから一緒にエペックスやりましょうマッチングするといいね、マッチングしたらよろしくね。てか免疫にきしみじゃなくてスガキを食べる、あ、わかる、なんかスガキは食べて帰りたいなみたいな時あるよね。5時から何をしたらいいですか？寝るか、お休みなら寝るか、ゲームしてるならゲームするか、本当に寝れなくてもオールするつもりだったらなんか映画見るとか。やばい、お腹空いてきたんだ、眠い。寝て寝て寝てください。昨日の僕の夢は家が爆破されました。最悪じゃん最悪じゃない、それ、最悪の夢じゃない。無事だった？ご家族とかは無事でしたか？爆破されて。
YouTube ゲーム配信興味ありますか？あるよ。てかめっちゃ見るし、ゲーム配信は。 YouTube はもうゲーム配信しか見てない。あとたまになんかご飯作ってるやつ、美味しそうなご飯のやつ見てる。仕事中です、頑張って。アホほどビ、ありがとう、褒めてくれてる。スーパーの麺コーナーでスガキ屋の和風豚骨って、本当に？本当？信じるよ。本当だね。それは東京で。あと10分だね。終わるよ。終わるよ。絶対終わる。もしエーペックスやるなら教えてくださいね。やる、やる、やるかな。やりそうだな。わからないな。やるかな。今来ました。こんばんは。こんばんは。おはよう。こんばんは。おはよう。みきちゃん置いてね。寝て。寝な寝な。寝て寝て寝て。みんなラーメン食べたくなって寝て。だ、みんなの今日の夢はラーメンです。みんなの今日の夢はラーメンです。今眠気はね、30% ぐらい。全然眠くない。来週誕生日です。おめでとう。ハッピーバースデー。大丈夫でした。自分の部屋が大火事です。大火事で済みました。爆破されて自分の部屋だけ燃えたん。よかったね。俳優以外で興味あった。やってみたい職業。警察犬の訓練士にすごく興味があった。イオンでスガキ屋が売ってる。イオン。イオンないよ。イオンなくない？イオンないよ。イオン全然ないよ。イオン、イオン、イオンあったら行ってみる。投稿のコメント見てるよ、全部。全部見てる、見てる。東京で一人暮らしするならどこかおすすめの街はありますか？やっぱ杉並区とか住みやすいんじゃないかな。練馬区とかも家賃も確か安くて、池袋とかにパンって出れるから住みやすいんじゃないかな。かなんか山手線が良かったら上の方とか、なんだっけ、どこだ、西日暮里とかそっちの方とかどうですか？眠気全然ない。年下と年上なので年上。先に寝ます。おやすみなさい。おやすみなさい。ゆっ、ね、よーく寝てね。よく寝て。スガキやカップ麺のこと分からないな。半分寝ながら見てます。寝てください。もう閉じて、もう閉じて、スマホを閉じて寝てください。終わるのって午後5時のことじゃないんです。5時、午前5時半、5時、5時半、5時午前5時。訓練士、いやでもね、あのね、あのね、あのね、のね、なんだっけ、警察犬訓練士って、まあそうじゃない人もいるけど、警察官の方がやってるのかな、から公務員にならなきゃいけないのかと思った時に、諦めました。ずっとランクマしてた時に夢で虚空から出れなかったやりすぎでしょそれは。夢まで出ちゃったら一回あのやめた方がいい。5時に向かってテンション上がってない、上がってないよ、上がってないよ。5時に終わりますよ。冷静にスカキやって安すぎ、もわかる、めっちゃ安い。なんであんな安いのにあんな美味しいんだろう。あ、どうしよう、ラーメン食べたくなってきちゃったな。みんなのせいだよ、みんなのせいで私はラーメンが食べたくなってしまった。でも今は家に鶏やげん軟骨があるから、食べるならそれかパスタか、ヨーグルト。
かな。今化粧してないよ、ドスピンだよ。それはそうさ、寝ようと思ってたんだもんさ。お化粧して寝ないよ。毎回インスタライブするとき基本的にすっぴんで、ほんとごめんなさいって感じ。ほんとマジでごめんなさいです。ソーリーソーリー。この枠の1時間、さすがにじゃない。僕が中学校のせやキャラメ170円、マジで。で今さいくら、300円ぐらい、300いくらじゃなかったっけ、違ったっけ、どうやったかな。スガキ屋で就職してウーバーで配達するのにどれぐらいかかります。できればそのまあ、1時間後ぐらいに届けていただけると助かるんですけど、うん、お願いしてもいいですか。みんなスガキ屋、みんなラーメンとスガキ屋を食べたくなれ、みんなラーメン食べたくなれ、みんな多分昼ご飯ラーメンになれ。お昼ご飯ラーメンだ。やげん軟骨から揚げにするとめっちゃわかる。やげん軟骨美味しいよね。さっき深夜ラーメン我慢してパスタ食べたの、ほぼ同じじゃない。お腹空いたね。夜食っていうの、今日ラーメン食べよう。うちもラーメン食べたい。ラーメン、豚骨か塩ラーメンでもいいよね、はるちゃん。何、明日の朝絶対ラーメン食べよう。みんなラーメン食べたくなってしまえばいいのさ。今豚骨ラーメン食べた、マジ？いいの？うちの分ないな。ちょっとこの後なんか食べよう。お腹すいたから。ほらあと3分だよ。はるちゃんはワンちゃんです。私の子。ルビスターラーメン。いいね。まさかスガキ屋旅にわざわざ名古屋は行かないで。眠くなってきた、5時起き。3分だけでも寝て、ちょっと目つぶるだけでも復活するから寝て。もうこんな配信見なくていい。うん、見る必要ない。そんな心に響く言葉とか喋らないし。お湯沸かし始めました。みんなもうご飯の準備。最後におやすみとおはよう。おやすみ、そしておはよう。ナス、あ、ないかも。終わるよ、5時に終わるから。本当に5時にピタッてピタッて終わるから、5時ピタッて、絶対もう決めたから、心に。またでもまたやりたいと思ってますけど、ちょっと次は深夜じゃない時間帯でやれるように頑張ります。努力はするけど、深夜かもしれません。おはようございます、おはようございます。お仕事頑張ってください、気をつけてね。おはよう、あ、もうみんなおはようなの、あら、おはようなの。もうそろそろ終わります。
ユニさんのライブが終わったら自分も、それはマイナスなことだから信じなくていいよ。アーカイブは残念残しません。ミキさんのせいで朝からラーメン食べる女大、あ、うんうん、食べる女子大が女子大生になります。ああ最高、その女子大生最高、モテるよ。朝からラーメン女子大生はモテ、モテでしかない。またまた、じゃあそろそろ終わりますよ。ではお腹鳴った、お腹も鳴ったことだし、みんな本当にありがとう。こんな時間に付き合ってくれて、たくさんお話ししてくれて、寝れない、あ5時だ、寝れない寝れない私に付き合ってくれてありがとう。またやりますのでね。みーちゃんおいで、おいでおいで、来て、はい来て、最後来て来て、バイバイって、バイバイって、よし、じゃあまたね、ありがとう、おやすみ、はいちゃん、はいちゃん、おやすみ、ありがとうございました、おやすみ、バイバイ、ブブ、おやすみ、バイバイ、やめて、楽しかったよ、ありがとう。